こんにちは。ただいま、新京成電鉄初富駅の1番乗り場に来ています。まもなく、初富駅12時21分発の普通、千葉中央行きが6両行きます。残り、美浜駅は残り半分になりました。先ほどは何やりました。まもなく1番線に電車が到着します。黄色い点字8800形お下がりください。車両の黄色。